はい、これはマイストのミニカーでして、マイストでもね、100円のマイストのミニカーにこうもっと高級で、1つあたり1000円ぐらいするかな、もので、もっと高級な、ミニカーになりますね。で、まあ、高級のミニカーにはやっぱ高級車ということで、最上級の高級車、メルセデス・ベンツです。で、そのメルセデス・ベンツの SL ですね。で、メルセデス・ベンツの最高級ロードスター SL クラス。新世代の V 型6気筒エンジンおよび V 型8気筒エンジンを搭載するともに、内外装デザインや仕様を一部変更したんですね。で、外見はフロントグリルやフロントバンパー、アルミホイール、リアコンビネーションランプのデザインを一変。また内装は本革シートと素材変更やスイッチ類のデザイン変更により、細部にわたって質感の向上をずっていますね。で、また各モデルともサスペンションやスターリングの設定変更が行われています。 CL350 はバトルシフトより素早いシフトチェンジが可能な 7GTRONIC スペックを設定。新デザインの18インチ、5インチ、5ツインスポークアルミホイール、本革シート素材、ボスサウンドシステム、パークトロニックを標準設定。SL550 には加えて、新デザイン ANG スターリングパッケージ及び18インチ、ANG マルチスポークアルミホイールサスペンション制御を行う第2世代 ABC アクティブボディコントロールを採用していますね。で、SL600 は 5.5V 型12気筒ツインターボチャージ付きエンジンの出力が向上。12種類の特別塗装と特別内外装を組み合わせたパッケージで設計。で、デジーノ V12 エクスクルージブを設定するんですね。で、左ハンドルで設定で、SL350 のみ、まあ、右ハンドルが選べたということで、それの、SL の高級車バージョン。のさらに高級車の ANG が手掛けた SL でございます。なかなかいいですね。で、このマイストのこのホイールの良さと、このふーっとこの回るホイールが見事にかっこよくなっていて、この赤い、なんつうのかな、まあ、ワイン色みたいな色、これがまたいいなって思うね、あのベンツのうちのね、一台だなっていうふうにね、思いますね。で、このデカさ、そしてこの加速感というかね、そこがまた、このメルセデス・ベンツの、まあ、魅了するところではあるかなっていうふうに、感じて、まあ、そこが、このベンツ特有さの、まあ、面白いところというかね、素晴らしいところだなっていうふうに、思う車でね、結構豪華にできております。内装も VIP ですね。しかも VIP な車の上に改造されてるからね、なかなかいいですね。こういうちょっとこうカスタムカーっていうのもね、嫌いではないですね。あまりどかれすぎるのはあれですけど、でもまあこういうのもね、集めるとなかなかいいんじゃないかなっていうふうにね、もう車の中の一台でございます。というわけで、どうもありがとう。